赤ひげこと新出教長を演じております名越一郎です。薩川あゆみさんより質問です。名越さんのチャームポイントはどこですか？赤ひげのチャームポイントはどこだと思いますか？チャームポイント、まあそうですね、私は常日頃からかっこいい男は目指したくない、可愛い男の子であり続けたいと思っております。まあそのやんちゃなところを残しているところとぐらいですかね。さあ、そして赤ひげのチャームポイントも、僕が私は今回の赤ひげと私の共通点にしようと思っているのですが、赤ひげはかなりの人物ではございますが、泰山明道すれども動かずというわけにはいかない。ちょっとチクッと刺されることを言うと感情をあらわにしてすぐに怒り出してしまう。まあその未成熟な部分がそこを持ち合わせているところが赤ひげのチャームポイントなのではと思っております。では次行きましょうか。ありがとうサツン。山野海さんより船越さんに物申す。何を申すんだ。差し入れていただくお菓子が美味しすぎです。ご存知ないかもしれませんが、私もう結構な中年太りになっているんで痩せたいんです。でも船越さんの差し入れは美味しすぎてつい食べ過ぎてしまいます。お願いですからこれからはあまり美味しくない差し入れをお願いします。嘘です。やっぱり美味しいお菓子が食べたいです。いやいや、中年太り、何が自分の身に起ころうともそれを全て魅力に変えてしまう力をお持ちなのが山の海ちゃんではないでしょうか。恐るるに足らず、これからも美味しいものを差し入れさせていただきますので、どんどん召し上がってください。前田豪輝より船越さんに質問です。赤ひげ先生と対面したお芝居をする中で圧に圧倒される時があるのですが、人間が圧を与えるためには何が必要だと思いますか？豪輝はなんか圧を持ちたいんでしょうかね。そうですね、圧、これは過剰すぎる自信と、そして己をも欺くほどのはったりを持ち合わせることではないでしょうか。大きなはったり、これは人に対してではなく自分もそのはったりを信じ込んでしまう、そのぐらい自分もすら、説得してしまうようなはったりを持てれば圧へとつながるのではないか。はい、ご協力ありがとう。マリンより船越様に物を申す。物申す。船越さん、スターすぎます。いやいや、そんなことない。当たり付きのきなこ棒が差し入れできた時にみんなで当たりを狙って食べましたが、誰も当たらなかったんです。そこへ船越さんがふらっとやってきて一発で当たりを引きました。これがスターなんだと思いました。私なんか5本も食べて1本も当たりませんでした。どうしてそんなにスターなんですか？そんなスターな船越さん、不意打ちで膝かっくんするのはやめてください。その後ニヤッと笑って無言でどっかへ行っちゃうのもやめてください。いやいや、マリンはね、本当に私たち赤ひげメンバーの永遠のアイドルでございますからね、いじりたくなるんですよ。いじりたいマリンで居続けてくださいね。はい、ありがとうございます。そうですね、赤ひげおかげさまで続編もいよいよあと1話で最終回ということになりました。今日本人がともすると忘れかけているような日本人の心を丁寧に、そして緻密に繊細に、編み上げていった人情ドラマでございます。最後までご覧いただいて、そして心を少しでも動かしていただいて、明日を生きる勇気がちょっとでも皆さんに宿れば幸いです。ぜひ最終回もお楽しみください。 BS 時代劇赤ひげ2、ぜひご覧ください。ぜひご覧ください。